岡ソフトバンクホークス対広島東洋カープのゲーム。8回の裏、さあホークス、この回は4番から始まります。吉田がバッターボックスに入ります。先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ホークス攻撃が噛み合い、打った、ライト下がっていく、入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。この球場に見事な主砲の一発。バッターボックス秋山、まあ、ここで攻撃の手を緩めずに最後まで攻め続けてほしいですね。打った、ライト線フェアです。セカンドランナーホームイン、ホークス1点追加します。目の覚めるよ。今日は見事な完封で白星を挙げました。